この南紀号キハ85系ですが、6月30日をもちまして引退をいたします。7月1日からは後輩 HC8 号系南紀に運転をいたします。また皆様のご利用をお待ちしております。まだキハ8号ですが、まだあと5日間ございます。短い間でもご乗車することができます。皆様のご利用、キハ8号、乗務員ともお待ちしております。ご乗車ありがとうございました。終点名古屋に到着をいたします。